けまして、おめでとうございます。おい、年始から、なんでこんなことしなあかんねん。なんでこうなってんねん、おい、なあ。まあ、今回、タイトルにある通り、タイトルが全てですわ。はい。トラヤマのインスタ、見てくれてる方は、わかると思うんですけど、トラヤマ、クリスマスイブ、無事に、まあ、クリウォッチは、回避したと。はい。まあ、いうことだったんですけども、明けまして、おめでとうございます。今年も、よろしくお願いしますと。LINE を、まあ、送ったところ、4日、丸4日、返信が、どうないなっとんねん、これなぁ。まあな、順を追って話していきますと、まあ、そこのね、今出てる LINE の画面に、まあ、メッセージ送信取り消ししましたと、2件あると思うんですけど、まあ、その2件というのが、まあ、こちらでして、取り消す前にスクショするの忘れたんで、代理のね、もうちょっとあの再現しただけなんですけども、この LINE 送って、まあ、既読だけついて、まあ、スルーされると、いうことで、まあ、ちょっと、良くなかったのかなと。まあ、女の子側からしたら、あんま良くなかったのかなと、はい、思ったんで、まあ、一旦取り消ししたんですけど、まあ、無事、今度は、既読スルーからの未読スルーということで、終わりました。これでどこが悪かった？Y が悪いんかな、これ。加工した写真を送った Y の責任かね、これ。やっぱあかんかったか。女の子側からしたら、男側が自分の写真を加工して、まあ、要は、その加工したってことは、まあ、自分の悪いところ。悪がってるっていうことになってしまうからな。自分の悪いところをなんか分かられて勝手に加工されたんが、やっぱり腹立ったんか。よく分からなかったんですけど。ちょっとここはね、皆さんにもコメントで、意見欲しいんですけど。まあまあまあ、ただね、まあ僕も、まあこの女性が、第一候補だったか。彼女第一候補だったかと言われれば、またちょっと、話変わってくるんですけど、別に第一候補はまあいて、まあその方はですね、まあ阪神ファンと。いうことで、しかも、YouTuber ヒカルが、まあ、好きということで、かなりもう、僕のめっちゃ好きなところが、もう二つガチーっとハマって、話しまうんじゃないかということで、好感触でね、終わった女性がいまして、まあ、その方とのね、1月、年明け、まあ、遊ぼうねと、お別れしたわけですよ。ただ、まあ、この LINE 見てもらったらわかるんですけども。急にスルー笑いやろーい！急にスルー笑いやろーい！おい！どこでスルーしとんねん、これなおい、スルーするなら、もう一個前の段階でせえやーなー、まあ、スルーしよう、これかな。うん。こう、なんか、7日は空いてないと。あ、他の日ありますかみたいな。あるじゃないですか。これいりますこれいりますかこれな。これは、普通な、まあ、マックないんやったらな、これ7日予定あります。この一文だけでええやん。ただ、他の日聞いてきたってことは、まあ、これ、脈なしじゃないんかなって思うわけやん。うん。まあ、脈ありとはいかへんけど、完全に脈なかったら、この一文ないと思うねんな。この一文来たから、うん。ほんなら次の日の8日とか、どうかな思って。な、LINE 送ったら、うん。帰ってこいやんかいおいどうやったんだよ、これどういう心理状態やおい、これどないやったんだよおかしいやろなあ。ただ一つだけ、一つだけ言えることがあるのは、まあ、あの某、本人を競馬場に、勘違いした方、まあ、夜はクリスマスは楽しく過ごしたかなと、はい、僕は思いますわ。振られた身としては一緒ですけどね。おめさらにもう一個だけ言いたいことがある。これはあのさっきのクリスマスイブな、過ごした子なんやけどな。どうしてもな、これ気になってるな。まあ、YouTube 何見ますかみたいな話しとって。まあ、YouTuber の話しとった時に、その子が言ったことが、私は、まあ、フラミンゴは、好きですと。その知ったきっかけっていうのが、平成フラミンゴの、ニコちゃんの個人チャンネル。ニコちゃんの個人チャンネルを一番最初に見つけて、はい、そっから平成フラミンゴの人だなということを知って、そっから平成フラミンゴを知ってから、コムドット、知ったと、まあ、言うわけなんですけど。うん。順序逆やろ、これ全部それ順序逆やろ、それなんでニコの個人チャンネルから見つけれんねん、おい。どないやっとんねん、アナゴリズム。アナゴリズムどないやっとんねん、それな。あんたの YouTube のアナゴリズムはどないやっとんねん、それな。普通、コムドット知って、コムドットが、平成フラミンゴとコラボしてるとか、な。それ知って、平成フラミンゴ知って、そっから個人チャンネルやろ。なんでニコの個人チャンネルから、平成フラミンゴ、平成フラミンゴからコムドット。なんねん。これだけ言いたかった、これだけ言いたかっただけなんですわ。はい、別にいいんですけど。
まあ、そういうことでですね、新年一発目から、ワイが登場してくる動画になるとは、まあ、ワイも思ってなかったんですけど、はい、まあ、しゃあないですわ。チンガーアプリ、ダインというアプリをね、僕は使ってるんですけども、11月ぐらいから。まあ、順調にね、そのマッチはめちゃくちゃするんですよね。で、まあ、実際に会った人も、7、8人、まあ、おりますし、はい、結構ね、1回目の、マッチングするにあたっては、Tinder、Pairs、まあ、Wiz とか、まあ、いろいろありますけど、一番いいアプリじゃないかなと僕はその時思いますね。まあ、それはその2回目以降に関しては、自分の実力通りと、はい、2回目以降会えた人は僕も2人しかおりないんですね。まあ、ということなんでね、クリスマス、女の子と過ごせなかった人は、今からでもね、入れてみたら、バレンタインデーぐらいは一緒に過ごせるんじゃないですか。おすすめしますわ。ということで、2023年、チャンネル登録者1万人目指してますんで、皆さん、よろしく！